お疲れ様です。1913年に世界で13番目、南半球では初めて開業したブエノスアイレス地下鉄。現在では6路線85駅が稼働しています。日本で活躍した鉄道車両が海外で第二の人生を送るケースは少なくないですが、日本初の地下鉄銀座線のモデルにもなったと言われているこの地下鉄にも、1995年 B 線に元 A 段地下鉄丸の内線の300-500-900系が、1999年 C 線に名古屋市交通局東山線250-300系、名城線1200系がそれぞれ複数本ずつ譲渡され、今もブエノスアイレスの地下を走っています。日本の中古車両は現在でも譲渡時の状態をほぼとどめているものが多く、車内には日本語で書かれたプレートなども多く残っています。翻訳元の現地紙の記事ではその点が指摘されているのですが、特に製造年を記したプレート内の元号について詳しく解説されており、数千年の時が感じられる文化として紹介されています。記事に寄せられたコメントをまとめましたのでご覧ください。車内に元号が書かれた漢字があったなんて気づかなかったわ。日本語の学校に行く時に毎回地下鉄を使ってるのに。日本の鉄道車両は中古でも美しい。すごく気に入ってる。ブエノスアイレスで走ってる電車が30から50年前のものってことは、今現在日本で走ってる車両がまた30から50年後にこっちに来るのか。日本には今でも時代区分があるなんて興味深かった。今度ブエノスアイレスに行く友達にも教えてあげよう。ずっと日本の電車に乗りたいって言ってたし、日本の中古の車両の方が新型車両より優れてるからね。新型なんて夏はサウナみたいに寝るし。それにしても日本の人たちが何十年も前に使ってた車両を俺たちが今使ってるなんて恥ずかしすぎないか。頑張ろうぜアルゼンチン。恥ずかしくないよ、だってまだ使えるんだもん。そして僕たちは身の丈に合ったものを使ってる。私、子どもの頃 B 線の車両 A 段地下鉄500系の大ファンだった。ちょうどこの全地下鉄車両の中の日本語について友達と話し合ってたから、この記事に出会えてよかった。車内の漢字は俺の中でブエノスアイレスの謎の一つだったわ。ブエノスアイレスの地下鉄の車両って前にどこかで見たことがあった気がしてたんだけど、日本で昔使われてた車両だったからなのか。スペインからも中古の車両がこっちに譲渡されてるけど、私としては日本の車両の方が好きです。中古だけど今でも素晴らしい走りをしてくれてる。数十年が経った今でもなおだ。こっちでは地下鉄の車両として使われてるけど、三菱 A 段地下鉄500系は地上も走ってたんだよ。日本の車両は何十年走ってても綺麗だよね。大切に管理されてたからこそなんだと思う。その結果、俺たちは日本の年号に出会うこともできた。三菱は東京の丸の内線の車両だね。 C 線には名古屋東山線の車両も走ってる。そのままずっと残してほしかった部分って結構多いよな。俺たちは変化に適応していかなきゃいけないが、動態保存するために一台日本に里帰りしたみたいだね。今は鉄道博物館に展示されてるらしい。私はいつも車両の端に乗るようにしてる。
日本語のプレートがあって読めるから。今まで何回も乗ってるけど日本語のプレートには気づかなかった。私が乗るときは大抵ぎゅうぎゅう詰めだし。でも日本では時代遅れになってしまった電車がこっちじゃ今でも走ってるって危なくないのかね。古い車両だけど技術的には全く時代遅れじゃないぞ。たとえ日本にとっては古いものでもまだ使えるんだもん。第二の人生が用意されてよかったじゃない。日本では別に時代遅れだから使われなくなったわけじゃないよ。だから今でも部品のストックがあるわけなんだし。日本の首都圏には3500万人が暮らしてて、さらには人口が増加するペースも速いしで、どんどん新しい車両を投入せざるを得なかったんだ。いや、面白い記事だった。こんなに興味をそそられる記事に出会ったのは久しぶりだったよ。僕を魅了してやまない日本の文化を新たに知れてよかった。いかがでしたか？日本の地下鉄が今でも大事に使われているのがとても嬉しかったです。私もブエノスアイレスに行って乗ってみたくなりました。皆さんはどうお感じになったでしょうか？最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画がお気に召していただけたならチャンネル登録、いいね、コメントお願いいたします。次回の動画でお会いいたしましょう。